イクラドでジョンです。今回はね、日本最強の15人集めたら世界一取れる説 Day4 をやっていきたいと思います。なんと41対42ということで、まさかの敗北、唐突な敗北で41点は取れたんですけど、対戦相手に42点を取られまして、負けてしまいました。ちょっとね、最初の3日間いいスコアで44、44、43と来てた中での41で、停滞したところもありつつ、相手が42点というところで残念ながら負けてしまいました。早速やっていきましょう。回廊人っすね。クラウス、トツウィズかなガゴかな本はウィズな気がするんですけど、ボムターもあるとこなので何でしょうかね。手前で落とすならウィズな気がするけど、手前ですね。うん。トツウィズでマルチアーチャータワーと投石マルチ、シンプルに対地クロスも2本取れたりで、かなり綺麗にルートを取れそうですね。破壊できる防衛施設のクオリティは非常に高いところ。ボムタワーも除去して援軍全部釣れたらいいんですが、ロケバル2体も釣れたんで、だいぶ出てくる後の援軍も楽に処理ができそうですね。ポイズン残した援軍処理ができそうなので、まずはベビドラのみで、出てきた援軍を潰しつつ、これは援軍引っ張りつつ、ヒーローどっちですかね。キング、クイーンと3時から入れていきます。しっかりここね、キングにバネトラップのチェックをさせてからアイゴレを。これキングを守るアイゴレではなくて、クイーンを守るアイゴレなので、基本的にはもう順番的にはキングからアイゴレを出すような順序が伸びやすいですね。なんか今までの感覚っていうか昔の感覚でずっとアイゴレキングって出す人多いんだけど、逆の方がね伸びることが多いですね。脳死で逆にしても強いです。さあ、ロイヤルチャンピオンとクイーンを同時展開でスタートしつつ、ラバルパートを12時から始めることで穴も開いてるこのね、タウンホール区画にクイーンをゴリ押しで戻していきたいというところですね。天才ラバルとかだと結構タウンホールに突撃艦合わせるやり方が取られるんですけど、突ウィズなのでね、事前にも突撃艦の方は使ってしまってるので、ロイヤルチャンピオンだったり、クイーンあたりでタウンホールのケアをしたいというところ、しっかりラバルでサイドカットしたことで中心部にバルーンを集め、ヒーローを集めていって、あとは残り外周部の方をラバルを流していっての全開ガースと。順序が逆で、天才ラバルは天才で今、突入したようなところら辺のね、強い防衛施設を削って、代わりに兵器があるのでタウンホールに。で、突入の方は逆に、突撃艦を使う代わりに、ヒーローでタウンホールを見るみたいな感じですね。そうこう言ってたら、連続で星3から、ライダー4体ですね。これも、代表的な配置というか、14ぐらいかなの時からあるタイプの配置ですね。61どこに打つかですが、クイーンのとこですね。クイーンと対地クロスボウマルチ IT のところを追って、片が2次方面をきれいにサイドカットを行っていきました。ヒーローでタウンホールは、そうですね、最低クイーンは使いつつタウンホール見たいって感じなんだけど、キングも一緒に入れてって感じですね。ロイヤルチャンピオンの処理まで、キングの方で軽く見ていきたいようなニュアンスもあるかなというところ。タウンホールをフィストでドカドカ勝手にジャイアントガントレットが強すぎて、キングはロイヤルチャンピオンがいたことに気づいてるんでしょうか。シューターの燃焼ダメージで迫撃砲もね、勝手に折れている状況。キングの方で援軍も釣りつつ、クイーンはちょっとさすがにこれはクロークですね。とはいえ援軍がアイゴレなので、ロイヤルチャンピオンにしか影響がないような感じですね。で、コウモリを使ってラバハウンドの温存をしつつ、ドラゴンライダーを本体として入れて、4時から出した部隊と別に単独で7時、8時部隊も出してますね。で、これは、ジャイアント3体でマルチアーチャータワーのターゲットを取りつつ、これでフォックスが撃たれないような形を取りましたね。うまい。外周アーチャータワーっていう弱点をついて、ジャイアント3枚でマルチアーチャータワーをずーっとロック。そうするとフォックスが死ぬことがないので、こうして内側までね、フォックスをついたロイヤルチャンピオンを持ってくることができるブーメランを打ちつつ、
フォックスがまだ残ってるので、このジャイアント3枚うまいっすね。で、ドラゴンライダーを採用しているっていうこともあって、かなりね、バルーンよりもタフに使えたところもありつつ、レイジフリーズも余った上にトームまで余っていくと。圧倒的すぎる。ボコボコですね。さあ、ひろやさん61天才ラバルということで、ラバル勢が3人連続。ここは、シューターを刺していくような感じなんですけど、迫撃砲のターゲットを取りたいので、先にこっちを集中してやっていきたい感じかな。ババアチャ使ってシューターのターゲットを拾いに行きます。これは範囲で一緒に入っちゃうね、さすがに。で、12時の方からベビドラキングを展開しつつ、サイドカットはクイーンは入れてきましたね。テスラ。クイーンのルートはサイドカットだけではないと思うんですけど、サポート、狙いはどこら辺になってくるんだろう。さあ、ここで、タウンホールケアがキングだけじゃ厳しいと判断して、クイーンでターゲット、一応、タウンホールも打てるような形を取った感じかな。特にケアがなかったからね、キングに対して。なんだけどなんか、キングだけでも落とせるぐらいだいぶ伸びてますね。あの状況で伸びるのがやっぱジャイアントガントレット強いですね。で、浮いたマルチ IT に対してロイヤルチャンピオン、ここもフォックス採用で入れていきつつ、この辺がね、非常に火力の高いところ、レイジタワーも乗るので、そこまでトームは絶対持ちたいですね。そうすると裏に残ってるのが空に対応するのがこの辺の単体施設のみになっているので、あとはラバルのね、数で押していく形でご利用せるような形を作れるというところですね。いいラバストームをかけていったことで、バルーンもレイジターの火力の高い範囲ダメージのところを乗り越えていきつつ、あとはまだ手元にね、まだラバ1体残ってるので、こういう使い方。モノリスのターゲットも取りつつ、この辺のね、空罠がありそうなところをしっかりラバハウンドに、赤枠全部据えてますね。で、残った後ろの単体施設のところにまだフリーズがあるので、裏からバルーンも刺しつつ、フリーズフリッシュですね。強い。しっかりトームが刺さるところっていうところでしっかり刺しつつ、配置の弱点を活かしたラバルルートになってるのかなと思います。配置の弱点についたスネがどうしても多くなるので、そこをね、プランニングの段階でどれだけ弱点つけるかはね、非常に大事ですね。リュウタくんもラバルということで、相当続いてますね。これはシンプルな純正の形かな。ジャイベビドラキングスタート。ウィザードも使って、ここは、シンプルに落胆の時間を早めていくような感じかな。キングでタウンホール見たいようなイメージになりそうですね。上にアーチャー1体出て、6時の方もアーチャーが出て。さあ、スケルトン使ってモノリスのターゲットを取っていきつつ、ロイヤルチャンピオンまで追加していきましたね。さあ、ストライカー一応入れたんですけど、関係ないぐらい一瞬でしたね。もうほんとキング強えわ。もう最近マジでキング強いと思う。ジャイアントガントレットが強いんだけど、正確にはね。そのせいでキングが本当に強く見えます。さあ、ロイヤルチャンピオンインビジブルで守りつつ、クイーンクローク、狙ってた区画までしっかり削って、浮いたところからボマーを刺していって、ロイヤルチャンピオンに関してはフリーズをサポートすることでモノリスのところまで突破していきましたね。純正ラバルなので呪文がたくさんあるっていうところで、普通の天才ラバルよりも贅沢なね、フリーズの使い方ができるっていうのも強みにはなってるかな。手元にまだバルーン18体あるしね、こっから。で、あとは手元にたくさんあるバルーンをしっかり振り分けていって、火力不足にならないような形を取り続けるって感じですね。ちょっと、透析マルチ IT のところ。フリーズ一発外しましたが、
レイジンもかかっているというところで数でゴリ押しを作っていきつつ、フリーズがまだ2発あるので、裏から囲い込んで GG ですね。ラバハウンドも残ってた。ライダー出てきた。5万の中身かな。強いね。これはいいスーサイドパートでしたね。天才をする必要がないっていうところ、多分ヒーローパートが起点に組まれたプランで、ヒーローでタウンホールを落とせるじゃないかっていうところで、あと何と繋げようかなって考えた時に、天才は使わなくてもラバルのルートが組めてるので、そのままラバルをしちゃった方が強いという判断かな。よっちさん。食い火のルートライダー。ずっと見てくれてる方はね、よっちさんがホグを使ってて、ルートライダー5体編成という、なんかこの、数は結構、ボールブレーカーの数が上限してる感じかな。配置によって。かなり外周部に、マルチアーチャーターと、教団大砲と、新種の2つが並んでますね。いいホーミングチェック。綺麗にホーミングチェック。しっかり2枚吸いつつ、突撃艦を刺していきます。ちょっと大砲避けるかもしれないね、これは。教団大砲が、処理できない。援軍もこれで全部釣れまして、なかなか珍しい援軍な気がする。タイタンロケバルって組み合わせあんま見ないな。キングにキング当てつつ、テスラも出たのでここは折り得ですね。大きくなった瞬間にテスラが2本折れました。タイタンがヒーラー入るのはバカだるいですね。ここはヒーラーに、ライフオーラっていうかオーラダメージも入ってるので、危ねえ。いやいやフリーズを使われされつつ、ホーミングチェック。いやー、マルチ ITT。次のイーグル砲のターゲットをもうクイーンでは受けたくないというところでね、スタートを切ってきましたね。ルートライダーにしっかりターゲットが据えています。火力の高いところだからね、このクイヒールート。にしてももう黒く余ってるので、いいタイミングでスケルトンの呪文を打ったので、若干モノリスの当たるタイミングが遅かったんですが、しっかりここは黒く。教団大砲強みが出てますね。大砲に対してホグを差し込んだんですが、ここは教団大砲の強みが出てます。ホグライダーは刺されたんですが、しっかり除去されていってと。あんまり防衛施設の強みみたいなシーンがね、見づらいよね。せっかく新しく出てきたのに、超弾大砲マルチアーチャータワー、なんか両方上手い人がアタックすると、簡単に攻略されちゃうから、なんか、強いのはわかるんだけど、みたいな感じで、困んないよね、言うても、みたいな。マルチアーチャータワーって3タゲしか取れないんでしょって。超弾大砲も、確かに、跳ね返って面白いけど、みたいな感じで。うおー、強えーって感じにはならないよね。こういった、ね、ちょっとしたホグの除去みたいなところでは強いんだけど。なんと難しい挑戦になってますね。ルートライダーとスーパーアーチャーのサービス終了編成で資産61天才のサービス終了編成は、確かにその天才強いな。これは多分天才が最初に来たプランじゃないかなって思うんですけど。さあ、ここは一気にルートライダーとスーパーアーチャーを展開して、ウッドランチャー型で進めていきます。ポイズンタワー2枚がなかなか嫌な位置に置かれましたね。スーパーアーチャーも結構 HP は低いユニットなので、このポイズンタワーのダメージを受けることで結構 HP は持ってかれてますね。ここはウッドランチャーで道をしっかり作りつつ、天才の方でね、下の方は削れてるので、上のマルチアーチャーター投石の方をロイヤルチャンピオンをスケルトンのタゲで使うことでカバーしていくような使い方ですね。で、中心部に関してはこうしてルートライダーとウッドランチャーの穴開けダメージでしっかりルートも作ってもらいつつ貫通をしていくと。キングはどこだ？流れている。ここまでしっかり呪文温存してるのも偉いですね。タウンホール破壊からの裏にスケルトン。もうキングは
ビストを使うと勝手に裏がどかどか折れるようなシステムができてますね。ここ打ちたいね。キング殴ってんのにモノリスにダメージが入って勝手に折れてる。テスラ殴ると、はい。リクスケルトンの処理ができて、強えわ、キングが。クイーンもクロークロイヤルチャンピオンも能力を残した状況。このレイジジェムも強いね。まあ、攻撃速度が上がんないのはあれなんだけど、ヒーラーが出てくるタイプのクロークだ。ロイヤルチャンピオンも消えている。サービス終了編成、うちのメンバーでやる人はいないので面白いですね。弟子さんたまーにやってるんだけど。さあ、コマくん、クイヒールートライダー。今日はタウン真ん中の配置が結構多めな印象は受けますね。さあ、ウォールブレーカー入れて、タイチクロスのところ、結構火力の高い防衛施設が多い区画になってきますね。なるほど。キングを6時から7時の区画に流しつつ、真ん中4時ぐらい、ドリル。ドリル単品で進めていく感じですね。ってなると、ルートライダーはどういう使い方になってくるかな。このドリル単品もどれほど伸びるか。中身はそうですよね。イエティなので、クロスボウだけ折れればいいかなっていうイエティかな。これはそうなると。ウォールブレーカー1枚2枚といい流れですね。強い。さあ入り込んでキングがしっかりフィストを打ってマルチ IT 区画も突破しつつ、ルートライダーは上から2時の方から来ましたね。で、火力の高いところクイーンは黒く吐かされてしまいますが、キラースライドはちょっとだるいよ。タウンホール打ちたいよ。さあ、当然ここはフリーズをかけて、クイーンの方にレイジを置いていきます。もう一回フリーズとスケルトンまで置いてきましたね。タウンホールはクイーンのこのレイジ状況を活かして落としていきたいところ、先に折ることができましたね。ポイズンタワーはクイーンに投げ込んでいく。スケルトンの呪文はもう打っちゃってたんで、消えてはしまいますが、あとはまだトームが残ってる部隊がやってきて、ヒーラー奪ったんでね、その分 HP を回復してくれています。レイジジェムもヒーラー当然入るので回復力も上がって、ただでさえ HP の高いルートライダーが回復をされながら進むという。強いっすね。クイーンがその分ヒーラー失ったんで落ちちゃったんですけど、ルートライダーパートにヒーラーがスライドしたことで、ルートライダーの方が不死身の部隊となって最後まで生き続けましたね。ヒルト強かったな。キャスリーさんライドラッシュ、これもまたタウンホールが真ん中目の配置になってまして、クイーン外周歩かせ、シューターからボマーに切り替わりましたね。もう一気の。突撃艦ではなく、ボマー型でゴリゴリ進めていくような流れになります。タイムも早いですね。安いだるいな、これ。さあ、ここはさすがに。エアスイが1本逆光なんですけど、結構スムーズにここまで持ってくることができましたね。で、キングクイーンの方も外周部から歩かせつつ、穴開け当然持ってきてて、6時の方に穴開けをしていきます。タウンポイズンはライドラちょっと相性は悪いので、さすがにね、ここは落ちてしまいますが、あとはヒーローパートで削れるというプランのもとやってるものなので、援軍が出れば2ウォーデンが偉い。フェニックス採用が強かったですね。偉いな、今の。しかもこのクイーンの動き方も偉いな。ここで援軍出るか出ないかでもう相当世界違うからね。クイーンはクローク打ったらヒーラー追加。
キャスリーさんのキングは確かそうだよね。レイジではなくて、吸血ヒゲとバーバリアン増えるタイプ。キングマジで HP 回復すんな、これ、吸血ヒゲ。ずっと緑ゲージなんだよな。すぐ戻る HP が。ほら、一生カンストしてんもん。外周歩かせるキングは結構吸血ヒゲは相性いいですね。さあ、森尾さん7体とルートライダー編成にしては結構多めの編成ですね。さあ、突撃艦ポーンと。まあ、モノリス折れればいいかな、とつかな。くるくるしてるわ。で、バレないように、長弾大砲に対してクイーンを展開して、クロスボウ穴開けでイーグルのところまで見る感じかな。キングを4時に8時か。入れて、アンホール潰すのか、ルートライダーで。それともルートライダーパート8時にしてキング流してスタートするのかみたいなところかな。ちょっとクイーン内側入ったら嫌だな。しっかり外流れてほしいな。大丈夫そう。大工に入りそう。これがだるいんだよな。まあでもこれを穴開けしっかり入れたことで、合流。いいですね。だるかったんですが、しっかり。キングここ使ったんならタウンホール潰す形でいくか、それともなんか3時の方からルートライダーパートスタートするかみたいなところは、両方ある。9時から行くのも一つ手だし、3時から行く方が、ルートライダーで行くならこっちのがいいかなって感じですね。えぐい手だからキングフィスト。うわ、クイーン。さすがに耐えれんか。今のクローク温存できたらめっちゃ強かったね。3次カトテスラ意外とこれ対応するユニットがいないな。バルーン置くしかないですね、これは。で、ナイストーム。ヒーリングトームですね。で、レイジをルートライダーに追加していきます。フリーズあるので、さすがにここはしっかり打っていきつつ、森尾さんのルートライダーも結構タウンホールの反対から食い火もルートライダーも始めて、終点気味にタウンホール、終点の中間気味なところに設定してやっていくやり方が多い気がしますね。タウンホール裏にそんなに重くないような区画が残ってるところの配置に対してこういうやり方をよくやってる感じがするんですけど、これもえぐいな。毎回なんか気づいたらえぐい呪文の量残ってんだけど。また呪文がたくさん残ってのフィニッシュです。えぐいっすね。前回もね、なんかとんでもなんか、前回だけじゃないけど、前回、前々回あたりもなんか変な呪文爆残りで終わってましたし。さあ、スミス、これは迫撃のターゲットがちょっと、これ外すのダメですよ、さすがに。こんな簡単な。ババチャ置くだけでいいんだから、これは。さあ、穴開けして入れていきます。これ食い切ると強いな。これ中央まで穴開け入れていくようなイメージだとは思うんですけど、シューターの方でもね、タウンホールが勝手に起動してくれているっていうところもあるし、これだるいな、ちょっとキング止めるの。これ、タイチクロスにダメージ入んのやばいね。タイチクロス折れたんだけど、やばくない？アイゴレ殴ってるだけで、タイチクロス折れんのやばすぎるでしょ。これ食い火強いね。シューターは、ちょっとタウンホール、単独では落とせないぐらいの。ちょっと迫撃から攻撃が受けたのがちょっとこうなると痛いね。迫撃から受けた一発分が残ってればもうちょいタウンホールにも入るんで。ただ、ウォールブレイカーしっかり穴開いてるんで、これクイヒルとか本当に強いっすね。途中で言った通り。タウンホールが撃てなくてもクイーンがこうして、シューターで落とせなくてもこうしてクイーンで撃てるので、ルート相当強いっすね、これは。キングなんで生きてんだ、お前は。お前あそこで決死のフィスト使ってたやろ。なんで生きてるんだ。
さ、クイヒールートが強すぎる。貫通して入って、これも呪文をたくさん残しての全開です。落ちないっすね、ルートライダーが。めっちゃ強い。さあ、本日ラストアタックやったーくん、クイヒールートライダーで、まあ、スーパーボーラーとかと使い分けしてる感じなのかな。防衛施設は、なんかアーチャーターと大砲が弱いっすね。マルチ AD、まあ、長弾大砲がない、これは。もうすでに処理されてるかもしれないけど、今んとこ残ってるところでは見当たんないですね。大砲の数多いもんなって。感覚で。ホーミングチェックバルーン入れつつ、突撃艦をセットしてるんですけども、おー、ルートライダーもう、特攻できましたね。なんか面白い使い方すんな。キング流しつつ、ルートライダーサイドカットなのかなこれは。水塔のところからスタート。ただちょっとロイヤルチャンピオンにターゲット取られてるので、結構、死んじゃいましたね。タウンホールは突撃艦でケアするスタイル。安い逆光なんで、しっかりここはフリーズをかけていく。で、当然トーマ必要です。ロイヤルチャンピオンは単独で浮きで、なんかすごい使い方しますね、いろいろ。タウンホールを突入れて綺麗にぶち込んで、美味しいな、それ。ロイちゃんのフォックス、こういう時強いですね。ロイちゃんフォックス、マルチ IP とかに強いよね。ここは、裏の方、モノリスのところまでスケルトンターゲット取りつつ、ロイヤルチャンピオン能力残ってたので使って、キングもキングで、ピスト残ってたので。で、大工にフリーズ。いいフリーズですね。ちゃんと6時回収を忘れないぞという意気込みをね、ここに打ち込んでいきました。こういう本体にね、混ぜていって突撃艦をいくみたいなタウンホールのケアの方法もスーパーホグの頃と、同じような感じのやり方かなと思います。はい、というわけでね、終わりまして、41対42ですかね。結果としてはちょっと残念な結果になっちゃいましたが、たまたまちょっとミスがね、重なってしまうみたいな感じで、下振れ引いた回になっちゃいましたね。序盤に天才勢が続いて、サービス終了編成とかね、デッサン毎回ちゃんと配置に合わせて編成変えてね、配置の弱点をつくのが上手い人ですね。あとは、編成変えずに弱点をつく人たちがいて、どちらもいいやり方なので、参考にしたいところですね。はい。というわけで今回こんな感じで終わりたいと思います。チャンネル登録、高評価、チャンネル登録、そのら。